バティコ。どういう意味？あのめまい、まあ、直訳するとめまいっていう言葉で、まあ直接的にどれがめまいとかっていうことではないんですけど、章全体を構成して考えた時に言葉としてはこうめまいっていう言葉が私たちの中ではぴったりだったんです。ただ今回やってみたかったことっていうのが、その白いキャンバスに絵の具をこうぶちまけたような、こう洋服の布とは違う質感、まあ、絵の具とかって触ると手に濡れるしひっついてくるし、まあ、あるいは粘土だったりとか、そういう全然洋服にはない質感のものを表現したくて、まあ、テキスタイル的にはそういうものが多かったですね。あえてその異質なものとその本来あるあの洋服に使われているようなテキスタイルというものを、まあ、ミックスしたりだとか、あとは凹凸感だとか、あと、まあ、触りたくなるような生地を今回作ってみたくて、新しい何か見たことないような触れてみたいというか、なんでなんか本当に洋服をデザインするっていうことよりもなんかなんでしょうね、テキスチャーをテキスチャーなりちょっと違うものをデザインするってところが出発して、洋服作りは忘れようと思っていて、それを抽象絵画描くようにというか、あのはっきりとしたそういう柄とかの連続模様ではないし、うん、そういう色の層だけで、柄が作れるっていうのが、うん、今すごく新鮮だったし面白かったし、うん、